はい、皆さんおはようございます。今日は8月の14日朝11時を回りました。現在の腐敗した政治行政社会教育の現況に徹底した調査を行い、各所に強制を求めるとともに、国民市民の皆さんにはその事実と真相の違いを広報する活動に邁進いたしております。おなじみの赤い車、宮城番東大阪、狼少年ならぬ狼親父の声、今日も届けてまいりましょう。皆さんおはようございます。もうこんにちはですかね。さあ、お盆、本当に季節の移り変わりで、私たちが先祖供養として、みんなが家族だんだん集まる、このような私たち民族のとっては本当に大切な家族の絆を確かめ合う月でもあるんですが、現在のこのコロナウイルス、昨年から今年にかけてね、昨年は突然のことで国民が危機感を持って対応したのでありましたが、私たちの政治家の対応が国民が期待していたものとは全く期待外れのようなものになったために、だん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 感染者が増えていっても、私たち国民の心が政治と遠く離れてしまった、このような現況を皆さんが感じられているのではないでしょうかね。さあ、今日もテレビでワイドショーを見ていると、2万人を感染者が2万人を超えてしまったならば、調査して発覚している人たちだけで2万人ならば、ひょっとしたらその3倍5倍は全国で感染者がいるのではないかなと思われますね。しかし、この本当に危機感を持っているのであれば、政治家がこのような時に国会を開いて国民に見えるような議論をするのが政治家の責務ではないかと思うのですが、私たちの日本国の現在の政治家の姿、国民に見えてまいりませんね。そのために私は連日活動しておりますから、まずは地元のこの東大阪からね、市民に啓蒙という形で連日広報して回っているんですね。その広報している広報文、私がどのような広報を流して回っているか、皆さん一度聞いてみてくださいね。これは全国の国民にも通じることではないかなと思われるんですね。しかし、ここに自分の住んでいる政治家、市長の実態、そして現在私はね、河川、連日この大雨によって河川の氾濫、九州から関東まで危惧されていて、川が溢れているその情景が朝から流されていますね。そして気象予報士の声は悲痛な声として国民に訴えられていますね。明日までは大変な局地的大雨が降るであろう。1年間の分の8月の1年ね、8月の1ヶ月分がもうすでに1日2日で雨が降ってしまった。
しかし現在その低気圧は停滞して、これからもね、降るであろうという警戒令が出されていますね。そのような危惧する調査、私は現在河川の調査と環境問題、まず身近にある環境問題ですね。私たち身近にある環境問題といえば家庭内ゴミ、これも環境の一環ですね。これが自然を汚す、このようなことに今まで国民市民があまり興味を持たなかった、注目しなかった。しかしその環境問題の家庭内ゴミ、例えば産業廃棄物にしても家庭内ゴミにしても、この環境問題の一番のトップに現在座っているのが小泉進次郎議員ですね。しかしこのような河川や氾濫に対しても、環境問題がどのようにして破壊されていっているか、あの熱海の土砂災害においても、あの大臣、私が見ていないだけかも分かりませんが、国民の前に姿が見えてまいりませんに、どうも耳にしたところでは、あの土砂災害が起こったその時に雨が降っていたために、小泉純一郎のせがれが環境大臣を引き継いで、そして熱海の現場視察に行ったらどうですかとしたその進言の言葉にさえも、雨が止んでからでいいだろうと言ったらしいんですね。それが本当か嘘か分かりませんがね、この親父、つまり総理大臣になっていた小泉純一郎、この人物がこの環境問題でゴミの会長を担っていた、このことを国民の皆さん、おそらくゴミ屋の仕事をされている人たちなら知っていたはずですが、一般国民はそのような民間の組合、誰も知らなかったはずですね、普通の国民は。ところがね、国会議員というものは議員を辞めてからさまざまな社会の資本主義社会の組合に名前を連ねていて、国民の知らないところで国民の税金を食いつぶす、そのような組合の長に座っている、このような連中が多いわけなんですね。現在裁判が行われているあの森友問題、たった4000坪、このような土地でさえもね、何も安倍当時の総理大臣が4000坪に問題になったことにビビってしまって、逃げの一手で国民を欺いてきた。もし田中角栄が生きていたら何と言ったでしょうかね。以前にも話をしましたね。もし田中角栄という人物が健在ならば、そのような時に4000坪の、市民にとってはね、国民にとっては4000坪といった途方もない土地のように思われますが、国有地、国が持っている、ね、仏能されたような土地、
そして国土交通省が持っている日本全国の土地といえば膨大な空き地があるわけなんですね。この中で4000坪の問題が、約4000坪の問題が事件とされてね、そしてせっかく子供の夢をね、育てようとした学校の人までも潰されてしまった、ね、政治家というものはね、子供たちの夢そして思想を育んでやるところ、それが学校ではないんでしょうかね。しかし安倍総理は、当時の安倍総理は関わっていない、私も家内も関わっていたらなんじゃらかんじゃらと言って逃げの一手で、そしてね、尊き命を絶たれた職員まで出ているのに、このことに一切口を出していなかった、逃げの一手で。ところが田中角栄ならば、そうだ、値引きしたらしいが、日本の国を愛する子供たちを育てるのに、その教育がどこが悪いんだ、あ、ありがとうございますね、どこが悪いんだ、そのくらいのことは日本国の未来を考えたときに、そういう子供たちが育ったらいいのではないか、わっはっはと笑ったら、これでマスコミは何も言わなくなったんではないでしょうかね。裏でこそこそ己が選挙に通るために桜を見る会とか様々なものを集めて、ね、それでいざたかだか4000坪の学校を作る、しかも日本国の歴史を指定する学校はいくらもあるのに、日本の歴史を学ぶような学校を作るのにどこが悪いんだ。最近の新聞によく出ていますね。現在の菅総理、すべての回答は官僚が作ったものを棒読みにしている、毎年毎年繰り返されるあの広島や長崎の慰霊祭、これ長々とね、毎年同じ文章を読んで、広島で読んだものを長崎に持って行ってまた読んでしまう。政治家というものは政治の時に、選挙の時に国民や市民を騙す演説だけは自分で考えますね。ならばなぜそのようなことがうまいかと言いますと、自分の生活、金儲けのためだから国民や市民を騙す公約。皆さん、選挙のたびに嘘800の公約に何回国民や市民が騙されてきたことでしょうかね。今私たちの日本国民が、今の政治はもう当てにはならない、このようなことがね、蔓延してきたために、いくら政治家がテレビを通して新聞を通して発言しても、もう国民が言うだけ。昔にあの国会議員が言われましたね、揶揄されましたね、言うだけ番長ね、今言うだけ番長ちゃいますね、言うだけの風呂屋ののれんですね、まだ番長ならかっこいいですよね。風呂屋ののれんは風が吹けばゆらゆらするだけで、本当に言うだけですね。さあ、これを私は広報文としてね、作っていますので、東大阪で流している、私がどのような広報文を作って流しているか、皆さん一度聞いてくださいね。それではここで流してまいりましょう。
赤い車、宮城番東大阪、狼少年ならぬ狼親父の声、今日も届けております。現在私たちの生活はおかしな不思議な変な社会の中で市民が暮らすこととなっておりますね。外には出るな、家から出るな、遠くに行くな、戦争でも始まったのだろうか。攻めてくるのはコロナウイルス、防御するのは医療関係者、医師、部隊、注射器持ってワクチン込めて戦線で打ち方始めの号令で、打ち方始めた途端に打ち方やめの指揮官の声、医療部隊が後ろを見たら弾と言われるワクチンがないという、支援部隊も広報部隊も誰もいなかった。私たち国民に聞こえていたのは指揮官の声、4月には6月には1月頃には9月には今年中にはと、当てにならないワクチンの声だけが大きく聞こえていたような気もしていたが、現代社会の演劇か、はたまた政治のショーなのか、おかしな不思議な声ばかり、政治家が選挙の時に言う言葉、皆さんの命と財産を守り、安全で安心した生活のできる街づくりに励んでまいりますの嘘800の公約に何回騙されてきたというのでしょうか。今こそ市民が気づいた社会となっておりますね。東大阪においても爆発的感染者が増えております。政治行政が守ってくれない命なら、自分の命は自分で守らなければならないような社会となっております。不要不急の外出はやめて、どうしても外出するときには必ずマスクをつけて、帰ったら手洗いうがいを繰り返す。これが家族の命を守ることにもなります。今こそ私たち市民が政治行政に注目する時であります。私たちの町でも大変な事態となっておりますが、野田市長や38名市議会議員の姿が見えてまいりませんね。日頃は市民のために、市民のためにが口癖の野田市長、このコロナ対策にしても市長が発表したのは国から下される助成金の窓口を作った、母子家庭に下される手当の窓口を作った、1万円で1万5000円の買い物ができる商品券を発行したといったものでありましたが、1万円の予算のないものには何の助成にもならなかった、貧乏人は麦飯を食えといった政治家の言葉を思い出しておりますね。そのような裏で野田市長は利権政治に走り、このような時にと歴代の市長が貯めていた900億円の全てを箱物建設に使って、市民が生活に苦しんでいるこのような時に市民に配る1万円の金も残っていなかった。これが現在の野田市長の行政であることを東大阪全市民が今度こそ実感させられているのではないでしょうか。野田市長の悪政の根源は八重の里駅前に180億円で使って市民会館を作ったのでありますが、この建設は建設費用が100億円で、残りの83億円は何に使ったのか調べてみたら、向こう20年間の管理費の先払いだそうであります。このような市民会館を誰が喜ぶというのでありましょうか。平和の駅前にある前の市民会館の跡地1000坪を野田市長は勝手に東大阪市商工会議所に1ヶ月298万円で貸して、借りた商工会議所は自社ビルを建てたが、その中に野田市長は図書館を入れて、その家賃1ヶ月500万円を30年間も払い続ける。計算
関しても感情合わぬ。泥棒においでにとはこのようなことを言うのであります。1年間土地代金3500万円をもらい、その建物に年間6000万円の家賃を30年間も払い続ける。カナドのラグビー場などはたった4試合のために近鉄からラグビー場を50億円で買い取り、100億円かけて整備をして、試合が終わったらその管理費3億5000万円を20年間も管理会社に払い続ける。ラグビー場を近鉄が持っていた時にはその管理費は1億2000万円だったのでありますが、野田市長は近鉄の赤字物件を50億円で買い取り、市民のためにと貯めてあった900億円の金を全てこのような箱物利権政治へと走り、その利権にたかっている38名の議員と一緒に食いつぶしてきたのであります。この赤い車は日頃から議会傍聴を重ね、公文書を手に入れて、市民の皆さんにはその事実と真相の違いを広報する活動に連日東大阪市内を走り回っております。今こそ市民の皆さんが野田市長と38名市議会議員の悪政不正に注目すときが来ているのであります。こちらはおなじみの赤い車、ミヤリバン東大阪狼少年ならぬ狼親父の声、今日も届けております。さあ、これが私が連日東大阪を流して広報して回っている長文の広報文ですね。しかしこれは全て私は公文書開示請求で花戸のラグビー場や東大阪の市民会館、さらにはあの英和駅前の元の市民会館の跡地の土地利用、どのようにして野田市長がその工事の発注や企業の選定を行ったのか、すべて公文書を持って異様な土地の賃貸借が行われているわけなんですね。つまり野田市長は私たち市民の土地、財産であるその土地を1000坪を議会も通さずに、公正証書を商工会議所と作って、その公正役場、交渉役場ですね、交渉役場にというのはその商工会議所の中に曲がりしているわけなんですね。ここで市民の財産土地をその商工会議所、会館にある商工会議所に入れて、そしてこの商工会議所と野田市長は、商工会所の会頭と野田市長の、ね、管理者ですから代表、その代理、両方とも課長ごときにその代理を務めさせて、名前を掲示をして、そして契約して1ヶ月298万円土地代としてね、東大阪市がもらい、この借りた商工会議所はその土地に自社ビルを建てた、ね、そしてその中に野田市長は今まで2000万円で住んでいた図書館の不正規の北側にありますこのビブレというねところの中にあった図書館を持ってきて、その時の図書館のその建物に入れた時には2000万だったんですね、約2000万。しかし商工会所が建てたところに入れて、毎月ですよ、500万円の家賃を払っているわけなんですね。年間6000万円ですよ。もらう土地代金は3500万円。払う土地代金は6000万円。それも30年間。ならば借りたこの商工会議所は、ここにね、公正役場と、なんと、
労働基準局もここへ入っているわけなんですね。そして東大阪市の図書館、さらには商工会議所の事務所ですね。濡れてに泡、国民市民の税金をこの商工会議所の建物で食いつぶして、濡れてに泡で誰かが儲けているんですね。さあ誰でしょうか。大体そのような勘繰りは市民の皆さん、国民の皆さんが考えてもらったら分かりますね。ここに東大阪市独自の図書館を建てたら、毎月500万円払っている30年間ですよ、年間6000万円の30年間、どうですか、いくらになると思いますか。このビルはいくら家賃をたくさん払っても、土地自体は東大阪の土地なわけなんですね。30年経って、これが最初に公正証書には20年間としてあったんですね。私は持っているんですね、その現物を。ところが議会を通して、議会で審議されたのは30年間。しかも6000万円毎年ですよ。恐ろしい金額を商工会議所に30年間も払い続ける、全部、ありがとうございます、東大阪の市民の税金なんですね。しかし国からそういうね、教育委員会の管理下にありますから、少しは税金、補助金、助成金が出るとしても、すべて国民市民の税金をこの連中らは食いつぶしている。これがまともな政治と思われますか。東大阪には38名の議員がいるんですが、この38名の議員、すべての輩がこの利権にたかっているために、一人だけに私のこの地元のね、議員がいるんですが、自由民主党の議員ですね、公認の。この人物がこの問題をキャッチした時に、ね、一人で暴れていたわけなんですよ。ね、ちょっとネジがね、私から言わしたら、この議員はね、2本か3本ね、緩んでいるんですね。緩んでいるか、もともとがね、もうあれですね、タッピングで打ち込まれているか、どうもね、まともじゃないんですね。議会でもね、もうつまじきされるような人物ね、なんですが、これが正義心を出して、これを議会で追及していたんですよ。ところがね、あまりにも暴言で追及するもんですから、ここの親父が商工会議所のメンバーであるために、その議員を引き連れて吐いた暴言を詫びに行ったらしいんですね。帰りにお土産をもらってきたわけなんですね。何かといえば、その議員の親は電気設備の会社をやっているわけなんですよ。何か部品も作っているらしいんですがね、電気工事を市民会館の跡地に商工会議所が建てる、ね、その建築物の電気工事をもらって帰ってきた途端に姿が見えなくなったんですね。これなんですよ。ね、全ての輩がもっともらしく、テレビで放映される時の J コムのテレビに映る時だけね、まともなことを言って、
その裏で何を行っているか。このようなコロナで市民が生活に貧窮しているときに、歴代の市長が野田市長誕生したときまで900億円というね、市民のための緊急融資基金というのを貯金してくれていたわけなんですね。それをすべてこのような箱物建設に投入して、そして現在市の借金は2000億円に膨れ上がっている。しかし市民が生活のためにと貯めていてくれた900億円をすべて箱物建設に投入して、そしてこの市民会館にしてもそうですね、英和のところに駅前にあった時にはね、3階建て地下2階でしたかね、大方5階建ての市民会館だったんですが、耐震不足ということで建て替えを野田市長が発表したわけなんですね。ところがもうその頃には全国でもう箱物建設はやめよう、後の管理費、維持管理費が大変な、ね、ものになっていく、いつまでも私たちの日本国の資本主義社会でこのような景気のいいことはない、だから今市で作る箱物建設はやめよう、このような報道をしていた時に、野田市長はその市民会館を潰して、その場所に新しい市民会館を建てる、このように年間の行事、地元の行事ですね、敬老会やそういう時に祝賀会がありますね、そういった頃にその市民会館で行われた敬老会に出席して、皆さんここを解体してここに立派な市民会館を建ててまいります、このような挨拶をしたわけなんですね。ところが腹の中は全然違うことを考えていたわけなんですね。東大阪の八重の里の駅前にね、市民会館、いや市民病院というのがあったんですね。私が昭和38年にちょうどその向かいの文化住宅に宮崎から引っ越してきた時、15歳でありました。その38年よりも3年先といいますから、昭和35年にできた布施市が単独で作った市民病院だったわけなんですね。そこが古くなってきたので、ね、平成に入って建て替えの話が出てきて、そして現在のあの中央環状線のところに市民会館を建て替えしたわけなんですね。確かあれは平成9年10年だったではないかなと思うんです。この頃なんですね、建て替えをしました。そしてその病院があった、もともとあった布施市民病院があったところは矢野里の、ね、駅の北側に、ここは解体されて空き地になっていたわけなんですね。ところがこの空き地になったのはいいんですが、放置されて3年5年経っても草が生えないんですね。皆さん、あの野生の草というのはもうちょっとだけ掘っていたらすぐに生えてきますね。そして高速道路でもそうですね、半年間も掃除をしなかったら、あのコンクリートの橋桁のつなぎ目から雑草が生えてきますね。ところがこの6000坪の病院の解体した跡地、周りのフェンスの周りだけは草が生えるんですが、真ん中の4000坪ぐらいには砂利が巻いただけあって一切草が生えないんですね。生えてきても雨が降ったらその草が枯れるんですよ。皆さん、植物というのは
朝晩に水をやらないと枯れますに。ところがこの空き地は雨が降って水をやったらその草木は枯れるんですよ。なぜだかわかりますか？昔は病院というところはね、企業でもそうですね、ダイオキシンや PCB、 私たち家庭に身近にある最強博物毒性がんになる最強毒物発がん性物質と言われるわけなんですね。病院はさまざまな薬品を使っていましたね。その薬品を日本は環境問題でそのような公害問題があまり問われていませんでしたので、下水にすべてね、溝に薬品を流していたわけなんですね。当然その薬品は下水から染みて地下に染みていきますね。この頃解体になったね、確か病院を作ると発表されたのがね、平成に入ってからですから、それ解体されてね、こちらに建設できて、それから解体された。それがね、7、8年放置されていたわけなんですね。その中でも草が生えない。そして言われたのが、中には薬品の公害が埋めてあるから、ね、だから草が生えないんや。これは解体業者、ね、その解体した業者の、ね、社長から私は直接聞いているわけなんですね。つまり、産業廃棄物としてそのような毒のあるものであれば、処理するのに大変な、ね、処分中に持っていくのに大変な金額がかかる。しかしそれは当然その解体費用には計上されていたわけなんですね。それを業者は粉砕して下に埋めたわけなんですね。そして埋めをね、地上のその見えるとこだけね、小さな砂利を撒いてカムフラージュした。そして放っておいた。当然雨が降ったらね、そのままにしていたら何の汚染度もなかったら必ず雑草となりますね。しかし最初から雑草が生えない、生えても雨が降ったら枯れるね、そういう隠蔽したことをやった。ここには大量のね、公害埋まっているこということをね、知られたくないのかしてね、フェンスには土壌調査を行いましたが何の害も埋めてありませんというようなことが書いてあって、連絡先の電話番号も書いていないんですね。東大阪市の土地と管理東大阪市と書いていてね、みんな周りの人とかおかしいな、草が生えない空き地なんてありえない、大量の公害ね、汚染土が埋められているからや、このような声が役所に聞こえていますからね、何々関西何々ね、調査室が検査したら何の害もありません。ところがこの解体費用では大量のね、市民の税金が投入されて、それを持ち出していなければならないのにその下に埋めて、さあこれでもう一箇所あるんですね。同じようなこと。ね。この現在の野田市長と隣町の大東市の東坂市長。ね。これは何につけても隣とね、隣市ですから。どのようなことで同じようなその空き地にね、大量の汚染土が埋めてあるか。ね。大東市が昔、昭和30年代から東大阪の布施市が持っていた土地1万坪を借りていたわけなんですね、大東市が。ね、最初はね、東大阪も一緒にね、肥尿処理場を作って、ね、大東市の神殿というところにね、1万坪のところに肥尿処理場を作っていたのですが、東大阪人は早くから
ね、浄化槽設備や下水道設備が行われたためにそれが必要なくなった、ね、それを全てを大東市が借りてそこを使用していたわけなんですね。さあ平成28年度にこれが大東市から、ね、大東市が現在使用している1000坪だけを大東市が買い取る、そして残りの9000坪は東大阪市に返しますというね、それを協議したわけなんですね。その時に調査した時に肥料処理道ですからダイオキシンや銀や、ね、水銀やいろんなものが調査したら、ね、汚染度がある、その費用が8億7000万円と計上されていたわけなんですね。ところが現在どうですか、去年おととしに、ね、江南というね、あの日曜雑貨いろんなね、物を売っているスーパーですね。雑貨スーパー。それとタイヤ、イエローなんとかね、がありますね。それとスーパーが建っているんですね。この下に、その汚染土はすべて埋めてあるというね、届けを大阪府に大東市は出しているわけなんですね。ならば、この8億7000万円、どこへ消えたのか。ゴミ処理場ですよ。汚染処理の代金ですよ。ね。この契約も野田市長と東坂市長が勝手に、また野田市長は同じ人物、課長を使って、公正証書で契約しているわけなんですね。こんなことを誰が決めたんだと私が調査したところ、なんと市長だけは名前が、ね、管理者ではあるが名前を出さないためにその話を決めたのはお互いの大東市の助役と東大阪の副市長であることが私の調査で分かってきたわけなんですね。そしてその時の議事録もない、公文書がありませんと回答しているわけなんですね。野田市長、あと2年半ほどで、おそらくあと2年ほどで、ね、4期目16年ですね。東大阪市民の皆さん、市長を辞めた途端に宇宙船に乗って野田市長家族は東大阪から出ていきますね。さあトラックの引っ越しするのに何を積んでいくか、きれいな段ボール箱だけ積んでいくんじゃないでしょうかね。このような状況が現実に今野田市長と38名の市議会議員の実態なんですね。よその昨年ですね、よその市町村では政府がね、国民に配布した10万円とは別に市単独で5万円なり3万円なり2万円なり、ね、配布したことが大きく報道されたことがありましたね、昨年。ところが野田市長が発表したのは、先ほど広報文で言いましたように国から下される助成金補助金の窓口を作った、母子家庭に下される助成金の窓口を作った、1万円で1万5000円の買い物ができる商品券を発行した。さあこれ全て東大阪市からは1円も出されたものではないわけなんですね。その裏で新聞が毎回発表したのが、野田市長がマスクをもらった、消毒液をもらった、フェルトをもらった、もらい物ばっかりがあたかも東大阪の市長に送られたようにね、これだけを報道したわけなんですね。なぜこの新聞はそのような野田市長のいいことばかり、ラグビーの時でもそうですね、見えないところで、市民の見えないところで近鉄が持っていた赤字物件を50万円で買い取り、そこに100万円の、100億円の
50億円で買い取り、100億円の税金を投入して整備をして、その管理費約3億5000万円年間、これを20年間管理会社に与えるという、管理をしてもらうという、このようなことまで決めているわけなんですね。この近鉄が持っていた時にはね、管理費が1億2000万だったわけなんですね。私は確定して言いますね。なぜならば公文書を持っていますからね。開示請求して、もうこのような活動に15年20年間やってきてね、このようなことを皆さんにこうするときには必ず裏付け、いつ誰がどこで何をどうしたね、これが説明できないと、名誉毀損だね、詭弁だね、能書きだと言われますね。ですから私は皆さんにこのようにして広報するときには必ずいつどこで誰が何をどうした、これが説明できるようになったときに、このようにして皆さんに広報して回るわけなんですね。長年の経験で私はね、これは司法が裁判で、そして事件として立件するときに、警察官や検事や裁判官が立証するのが、いつ、どこで、誰が、何を、どうした。この5つですね。これが特定事実というんですね。これがはっきりして初めて刑罰が下されるわけなんですね。これが立証できないと裁判にもならないわけなんですね。ですから国家権力というものは、逮捕したら必ず事件にするためにそれを作り上げるわけなんですね。いつどこで誰が何をどうした、これを歪曲して改ざんして、どうしても罪になるようにする、それがあの森友問題ではないかと私は思うんですね。なぜならば私もね、 100% 冤罪、 99% 違いますよ、 100% の冤罪を私は甘んじて受けてきたわけなんですね。それはなぜ甘んじて受けるかといったら、何回も言いますように、私はこの日本の国が一番大好きなんですね。愛国者なんですね。それは自負しておるがためにね、日本の法律、悪法も法ということがありますね。この法だけはね、自分で道徳心で決めている、これが愛国者なんですね。何の法があるから、これ以上言ったら逮捕されますよ、これ以上言ったら事件になりますよと言ったところでね、殺人事件であろうがね、民事事件であろうが、そして人の心であろうがね、自分の信念を持っていたらね、いくら刑罰が何十年という刑が課せられようが、行動を行う者は行いますね。このようなね、形の民族精神というのは、道徳心、これをちゃんと教えてもらっていたら、ね、現在の日本国の、日本国って言いますね、あえて。この日本国憲法、ね、日本国憲法、皆さん、母国語が崩壊したときに、国も崩壊すると言われるんですね。今皆さん、私たちの日本国のことを語るときに、日本という発言される全国のテレビやラジオのアナウンサー、さらには国会議員、何人耳にすることがありますか？まずほとんどと言っていいほど、日本の国、日本の歴史、このように
学校の教師、特にこのどっちゃでもいいというね精神が民主党政権の時に必ず日本の漢文漢字検定というのがありますね。この時にこの日本国というね審議がされたことがありましたね。民主党政権の時に有識者を集めてね、そして何と呼ぼうかなった時に日本だ、いやいや日本だ、どっちでもいい、このような判断をするのが当時の民主党政権だったんですね。一番驚いたのはこの民主党の鳩山由紀夫という人物と小沢一郎ね、この小沢一郎が潰し屋一郎と言われたね、これが民主党政権とって鹿児島でね、この政治的講演を行った時になんと民主党の党旗を覚えておられますか。日の丸の旗をハサミでちぎって、そして二つの国旗ですね、それを切り刻んで民主党のテープで貼り合わせて党旗を作った、そして演説を行ったわけなんですね。皆さん、外国は自国の国旗であろうが外国の国旗であろうが既存した場合には刑法が課せられるわけなんですね。しかし日本国の政治家が日本国の国旗日の丸を切り刻んで自分らの陶器を作った、その新聞記事が私は目にしてすぐに関西や一円の人たちに声かけて東京の検察庁へ刑事告発したわけなんですね。ほとんどの愛国者団体代表者の人たちが賛同していただいて、告発人は全て私たち民族派の名前で、そして警視庁、そこへ刑事告発したところが、ね、不起訴というね、今でもあります、書類がね、検察庁から届いております。ね、それ以後ですね、国旗日の丸、国家君が代、ね、これが制定されているにもかかわらずですよ、ね、このようなことを平気で行う連中らが今の政治家、ね、国政へ携わっている連中が5万といるわけなんですね。ですから自分たちの国の呼び方まで崩壊していってしまっている、ね、そして連日起こっている凶悪犯罪、ね、とどまることを知りませんね。このようなことがね、連日茶碗事になっていて誰も驚かないようになっている、他人事よそ事ひと事だというような気持ちになっている。今私たちね、最近よくテレビで言われるらしいですね、自分の命は自分で守り、家族の命も家族で守らなければならないような社会となっております。これ私皆さんに1年前から皆さんに広報しておりますね。これをようやく1年経って今テレビの中でワイドショーの中でそのようなことを発言する連中が出てきたというんですね。自分たちの歴史、菅総理が長崎での記者会見でね、非常に歴史のことをね、日本の歴史と言われて
質問されたときに、ここで歴史の話をされても、ね、私には分かりませんと言ったこのようなことが新聞に揶揄されて報道されていますね。総理大臣が、私がいつも言っていますね、自分たちの国の歴史を否定するような学校教育で育った連中が現在の私たちの政治家になっている、ね、そんな連中がまず政治家として、ね、立候補するときには自分たちの国の歴史ある程度でいいから認識したものでないと、ね、自分たちの国の指針が見えてこないんですね。現実的な今から、ね、始まってきた世界ではないわけなんですね。今はもう大きく、ね、違う方向へ動いているのではないかな。世界全体が。そうですね。この雨が降った時に今朝からね、気象予報士がね、いつも発言していますね。記録のない大雨が降りますから、避難してください。ね、警告。このようなね、ことに気をつけて、即座に行動するようにしてくださいと言っていますね。しかし、私が一昨年から皆さんにこうしているのは、河川の整備がされていない。どのようにされていないか。堤防と堤防の川の中に、河川敷の中に、ゴルフ場や野球場やサッカー場やテニス場や遊歩道や公園がなぜあるんだ。皆さん、川は何をするところですか。川が、水が流れるところではないですか。300年も400年も昔の人たちが自分の田畑を向こうの村とこちらの村の長老で泣き泣き毎年大雨で災害、村が流される、村人が流される、農作物が被害に遭う、だからいくら雨が降っても村が潰されないように、市民の尊き命が失われないように、200メートルも300メートルもだだっぺろい川を作ってくれていたんではないですかね。それを今の国土交通省の連中らは、危機感の欠落から川の中を遊び場に市民が喜ぶだろう、命を糧にして昔の人たちが作ってくれた川を遊び場に変えている、ここに何の危機感もない、これが今の日本人の官僚の行政なんですね。ですから私はね、このような日の丸をつけて軍歌を流してね、啓蒙するね、運動は引退しましたね。もう今頑張ってくれているね、団体や先輩諸先輩や先生方に任せて、自分は何に着目したかというと、環境問題、河川の問題、毎年被害が出る、ね、一昨年などは77河川で144箇所の川が氾濫や決壊して、その被害総額、いくら発表されましたか ?1 兆1000億円ですよ。安倍総理が記者会見した時には2600億円だと発表していたものが、精査して1年半経った今では、その当時の被害総額は1兆1000億円だ。途方もない金額が、河川の整備がされていないためにこのようにして被害が出てくる。それを何とも思っていない、国民に逃げろ、さあ批判せよ、このようなことだけ声高々に言って、何の整備もしない、おかしな不思議な日本国、さあ今頑張って目を